はい、それでは続けていきます。前回ですね、1個、原稿を取り忘れてしまったので、牢屋というか監獄の中ですね、そちらを読み上げていきましょう。物はですね、ダイナーに潜む闇だったかな。人の姿を模してはいても、闇の力は明らかに人間とは異なり、知的存在とは呼びがたい。しかし、それはダイナーの店内で首尾よく暗闇を見つけ出した。かすかに差し込む光が身を蝕んだが、その凄まじい苦痛にも耐えた。直に小説家がやってくる。闇が力を蓄えている特別な場所へと。すいません、これを前回ちょっと取り忘れてしまいました。申し訳ございません。それでは続きをやっていきましょう。さて、ですね、誘拐犯から指定されたラバーズ峠へ向かいましょこりゃいいやら、居心地満点だ。せっかくだから電気消してあげましょこのままじっとお前の帰りを待ってるんだ。バリューはついてこないそうです。俺に任せろ。頑張れよ。無事を祈ってるからな。鍵かけるぞ。どうぞ。ここにも原稿ありますので読んでいきます。バリーはアリスと馬が合わなかったが、アランが彼女を溺愛していることは十分承知していた。そのアリスの身に何かが起きた今、アランは銃を手に物騒なことを口走っている。まるでホラー映画の見過ぎで、現実と虚構の区別がつかなくなってしまったかのように、バリーは心配でたまらなかった。まあそうですよね。友人が変なこと言い始めたら普通は追うっていう反応しますよね。確かに警察に話すべきだったし、無謀と言われても仕方なかったが、バリーの態度も腹に据えかねた。犯人は大胆にも保安官事務所にいる俺を脅迫してきたのだ。アリスをさらったのはそういう連中だった。まあそうかもしれないが、実際そこにいるかどうかは。お、音が鳥ですね。またカラスですわ。君の悪いこった。実際にアランが、あそこにいたことを知ってたんでしょうかね、誘拐犯は。パチッと。ここにラジオがあります。お待たせしました。皆さん、約束通りネルソン先生がスタジオに駆けつけてくれました。先生、ディアフェストのご予定は？あのお医者さんですね。予定ね。私がそんな、何か今通りませんでしたか？気のせいかな。笑っておりますけども、なんかいいですね、こうやって地域密着型のラジオっていうのも。一人でに太陽が、何でしょう。そして地震が、誰か新しいキーパー技でも練習してるのかな、ゴッドキャッチ的な。で、まあここにもまた家があります。こっちの家はですね、まあ、だいぶ傷んでるというか廃墟の化しておりますが、ここにも見るものがあります。キック、またカラスですね。どうやらカラスが住んでたようです。ここにはテレビがありますね。眩しいな。犯罪が現代社会の病だ。位置が良くないな。刑罰はその特効薬だ。だが罰することのできない罪も存在する。まあいいか。ここナイトスプリングスで、今夜のお話は鏡の中の音。しばらくお楽しみください。こちらです、捜査官。妙な男でして。君が殺したのか。なぜだ。仕方ねえさ。だが下船だ。君のようなごく普通の男がどうして息子さんをサッカーの試合へ送っていって、そこで人を殺す理由がわからない。報告書によると、拳を凶器に被害者の頭部を繰り返し強打したそうだな。まあ要するに彼をボコボコにしたわけだ。だが動機は、あれは一体誰なんだ。なぜ君のような男があんなことを。顔がムカついてて。だろうな。あれじゃあもう元の顔もわからん。身元のわかる所持品もなしだ。そいつは大変だな。
だが指紋を照合してみたら一致したんだ、君の指紋とな。そりゃすげえ。息子さんは君が白いシャツを着ていたと言ったが、そのシャツはグリーンだ。白は被害者が着ていた。今は真っ赤だろうな。言い逃れはできんぞ。それで俺を追い詰めたつもりか。警官が駆けつける前に息子とじっくり話し合ってね。あの子は叫び続けてるんだろ。正気に戻ると思うか。まあ無理だろうな。なんてやつだ。ほう、これを撃つのか。何のために。どうせぶち込まれるんだ。さあ撃てよ。一体どうなってるんだ。あんたには一生わからんぞ。心配ない、きっとまた会える。鏡の中でな。この部屋ほこりっぽいですね。いやいやいや、いつ見ても意味深ですね。はい、今のナイトスプリングスなんですけども、アランがですね、以前に、望むの仕事ということでお仕事を受けたことがあるようです。で、アランの脚本も今後見れるかもしれないですね。今のはそうだったかな、どうだったかな、ちょっと覚えてないですけど、ごめんなさい。また後で調べておきます。ではですね、道なりに行くのではなく一回高台の方に向かいます。高台には原稿があります。これもまた読んでいきましょう。今回いい原稿が多いですよ。ダスティの気持ちには当然気づいていたし、ローズも彼が好きだった、大好きだったと言ってもいい。これまでに知り合った誰よりも優しく、とても大事にしてくれる。だがラスティは彼女が夢見る王子様ではなく、そのことで彼女はしばしば辛い現実を思い知らされていた。彼女もまたハリウッドの魔法とは無縁なのだという現実を。うん、ラスティというのは先ほどマックスの手を取りしていたパークレンジャーのラスティ、ローズというのはダイナーのウェイトレス、アランの大ファンのローズですね。ラスティとローズはですね、ダイナーで今言いましたけど、ラスティがカフェイン中毒じゃないかというぐらいずっとローズのところにコーヒーを飲みに来てたのは、当然ラスティがローズが好きだったから。あの二人はまあ密かな恋心を抱いているようですね。あ、これも読んでいきましょう。ビジターセンター内の空気は重く、ひどい悪臭が漂っていた。ラスティは咳き込みながら血を吐き続け、不自然な角度に折れ曲がったその足に俺は目を奪われた。マックスが鼻を鳴らしている。発熱と恐怖で目をギラつかせ、ラスティは息も絶え絶えにこう言った。ウェイクさんがあの原稿に書かれていた通りのことが本当に起きたんですと。はい、というわけで今たった今ローズとラスティの恋バナに発展するんじゃないかと思いきやのところで急に、物騒な話になってきました。瀕死のラスティ、何かがこれから起きるのでしょうか。ひどく答えた。傷のせいではなかった。よせ。ああ。ラスティ。ラスティ待ってろ。今行く。助けてくれ。今そんな話をやってる矢先にですね、早速ラスティの身に何かが起きたみたいです。助けて。助けてくれ。早く助けに行ってあげましょう。あらららめちゃくちゃ。誰か。誰か。血もすごい。ウェイクさん。なんてこと。あの原稿に書かれてた通りのことが本当に起きたんです。真っ暗で事務所に明かりを、ここに鍵が。分かったらしい。待ってろ、すぐ戻る。の仕業であれ、まだ近くに潜んでいるはずだった。ラスティが見つけた原稿に事の成り行きが描写されていた。うん、
やはり原稿の通りなことが起きてしまったようです。足が荒の方向に、うわぐちゃぐちゃだこれ、大変なことになってますね。何かと物騒ですし、銃は取り上げておきましょう。ここは俺に任せろ。では早速電気をつけに行きましょう。向かい側のこの事務所みたいなところにですね、ブレーカーがあるみたいなんで、これをダスティを守るにはブレーカーを戻し電気をつける必要があった。あ、ありましたね。ここね、ラスティが拾ったという原稿はこれですね。早速見てみましょう。どんなことが書いてあったんでしょうか。ビジターセンターは頑丈な作りだったが、この衝撃にはひとたまりもなかった。ラスティはぬいぐるみのようにロビーを舞い、壁に叩きつけられた。起き上がろうとして不自然に折れ曲がった足に気づく。折れた肋骨が内臓を刺した。突然の激痛と死の恐怖にラスティは絶叫した。なんていうことでしょう。自分の名前が書かれた原稿が、いや自分のことが書かれた原稿がこんなめちゃくちゃな内容の原稿をですね拾ってしまったというわけです。アランはド S ですね。どんな気持ちでしょう。まあ実際こういうことが起きるかどうかなんてそんなもん普通わかんないですからね。他にもまだ原稿があるみたいです。これもやっていきましょう。危機一髪というところで攻撃をかわし身を伏せた。斧が木の幹を裂く。そのまま俺は眩しい光の中によろめき出た。肺が破裂しそうだった。もう一歩も動けない。とどめの一撃を覚悟したが、その瞬間は訪れなかった。顔を上げると闇は静まり返っていた。光の中で俺は束の間の安全をかみしめた。うん、ちょっと先の話みたいですね。なるほど。とりあえずまあ今は電気をつけてあげましょう。まだラスティは瀕死なだけなんで助かる見込みはあります。手遅れだった。手遅れでしたね。ブレーカーは破壊されていた。これでは電気をつけようがない。ラスティ、わお、手遅れだった。闇が周囲に飛び散ったオイルのシミが液化した闇のように見えた。いやこれは闇でしょ。マックスの鳴き声が、マックスの悲鳴が、何があったんでしょう。ライセンスは持ってるか。出てきちゃいましたね。やはりこいつらとの対決は逃れられないみたいですね。ほっ、アラン回避、今回も冴えてます。久しぶりのアラン回避ですね。前回のもあとは一回も戦闘がなかったんで。ちなみにあの電線にぶつければ相手を一撃で倒すこともできます。まあ難しいですけどね。あらー、ラスティがいない。壁に巨大な穴が開いていた。あら、どういう力でしょう。そして檻の中にいたマックスもいないと思ったら、あ、残念なことにマックスはここで息絶えています。そして今の声はラスティの声か。チケットを購入してください。嫌な予感がしますねこの声。あ、いました。ダークレンジャーの指示に従うこと。やはりラスティも闇に飲まれてしまったようです。ラスティ、ラスティ寄せ。野生動物と適切な距離を取り不要に近づかないように。じゃあこっちに来ないでください。ヘッドはこのままずリードにつないでください。こっちへ来ないでください。公園内のものを硬いですよこいつ。法律で禁じられています。こいつ硬いんですよ本当に。ちなみにヘッドショットという判定はないです。ちなみに股間打ってます。よし、次も来ますので弾を補充しましょう。次は2体ですね。よし、まだ削り切れてないか。闇を削ったら撃ってる方は見てなくていいので撃ってない方を見てみましょう。2人
ったら大体斧を投げてくるんで、あとはもうひたすら撃つだけ。弾も補充しておきましょう。 OK です。ラスティの恋は実ることはありませんでした。悲しいですね。闇の力は相当なもんみたいですね。ただ人が操られるだけではないようです。そもそも闇というのは何かというのもさっぱりわからない。なんだあれや、窓の外に何かいたぞ。気のせいさ、俺の妄想なんだろ。なんてこった、なんてこった。妄想だと思いたかったが本当だったんだな。気をつけろよ。キャビンから出るなよ。絶対にドアを開けるな。いいな。どうやらバリーの元にも何かあったみたいです。心配ですね。まだ原稿を読みましょう。意識を失う刹那、ラスティはローズを思った。若い彼女と一緒にいると自分まで若返った気分になれたし、とっくに破綻した惨めな結婚生活を忘れることができた。それでもリングを外さなかったのはローズに頼まれるのを待っていたからだ。だがその機会は今永遠に失われた。泣ける話ですね。ラスティは38歳、どうやら一回バツイチのようです。まあローズは21歳、本当に年の離れた2人だったんですけども、あと一歩お互いが歩み寄れば恋人同士になれたのかもしれないですね。ですがもうその機会は失われてしまいました。アランの原稿によってね。さあ、まあ今日は気を取り直して先へ進んでいきましょう。確かにこの二人もいろいろなことがあると思いますが、アランにもアランの事情があります。アリスを助けなければなりません。さて、ラバーズ峠の方に向かうんですが、ラバーズ峠は遊歩道の終点だった。この先かなり難易度が上がっていきます。しっかり装備を整えていきたいですね。右へ向かわず左の方に行くとですね、洞窟の中に入れます。この先に、アイテムがありますので、これはちょっと取っておきましょう。かなり難易度が違ってきますと言っても、まあ大したものは手に入らないですけど。ここにアイテムボックスがありまして、ショットガンと、バッテリーかな。はい、バッテリーが1個手に入りました。使い勝手の悪い、ショットガンですけども、ないよりかははるかにマシなので、これは持っていきましょう。まあ、前回のパートはあんまり本当に、あんまりというか全くアクション性というかドンパチやらなかったので、今パートはそのドンパチをやっていきたいんですけども、全て相手にしていくとちょっときついです。なので場合によっては逃げます。それまあナイトメアなんで仕方ありません。そこはご覚悟ください。じゃあバッテリーを取ると来ましたね。前に1匹、後ろに2匹、計3匹ですね。アラン回避、逃げちゃってもいいんですけど追ってきますので、これはやっちゃいましょう。橋に追い込めば四方八方から囲まれることはありません。ライトを当ててですね、まあ、一直線に倒していきましょう。で、飛んでくる斧だけ注意しましょう。それで簡単ですね。簡単に敵を倒せる。斧だけ注意してそこだけよく見てればやられることはないでしょう。そしたら、ラバーズ峠左側に行くとそうなんですけど、まず右手に向かいます。右手、まあ人によって違うと思いますが、私の場合はですね、箸を持つ手ですね。原稿を拾いましょう。町の住民は誰一人アランの行方を知らなかったが、ダイナーのローズだけは彼を見かけていた。どうやらアランはダイナーを出た直後に姿を消してしまったらしい。彼女はアランが最も苦手とするタイプだったが、実に親身に協力してくれた。町の事情に詳しい上、一目でバリーが誰だか分かるほどアランのことも知り尽くしていた。バリーはローズが気に入った。女の好みに関してはアランとバリーは常に対極にいた。なるほど、バリーはローズみたいな子が好きみたいですね。アランはあんまりこう熱烈な子は好きではないみたいです。
ちょっと控えめな感じの方が。でもアリスも結構がっつりだと思うんですけどね。あんまり好き好き言われるのが好きじゃないのかもしれないですね。いやでもそれもどうなんだろうかなっていう気がしないでもないけど、まあ趣味はお互い違う、まあ性格も全然違いますからね。バリーとアランでは、バリーはお調子者ですし、さあ息を整えてここでショットガンを。本当にここから難易度がギャン上がりなんで、ちょっと慎重にいきたいですね。まずここ大きな木ですね。ここで敵を釣りましょう。音がうるさいな。はい、ちょっとね体格の大きい敵が出てきます。こいつ突進してくるんですけど、こいつは結構強いです。体力も多いですし攻撃力も高い。ドーン、よし。こいつをね手前で今釣りました。奥まで行くと全て敵が出てきちゃうんですけど、手前で釣って後ろに引きました。その後ちょっと前行くと出てきます。こんな感じですね。今一斉に行ってしまうとこの3体同時に相手しなきゃならなくなっちゃうのでかなり難しいんですけども、敵を釣ることによって、釣るというのはまあ引きつけることですね。1体だけ相手にすることができる。でこいつなんですけど、まあちょっと何発か打ち込んだらあとは逃げましょう。こいつは倒しません。ちょっとこいつは泳がせます。距離を保ちつつこいつを、倒さないでちょっと引きつけましょう。どんどんよいしょ、離れてますね。よし、で明かりの元まで、もうちょいもうちょいもうちょい引きつけましょう。橋まで引きつけちゃいましょう。この明かり消えちゃうんですよ。そうするとここで倒してしまったわけです。なんでこんなことするかというとですね、ここの道中ですね、敵が5体から6体出てきます。めちゃくちゃ出てくる。条件としては敵を倒して全滅してしまった状態でそのポイントに到達すると追加で2匹3匹と出てきます。だから今みたいな感情ってなんだ、今みたいな感じに敵を全滅させないで1匹だけ釣った状態でここの坂を下ってくれば新たに出現しないんですよ。で思わず弾もね消費することもないし苦しい思いすることもありません。で今みたいな感じで1匹残しとくっていうのも一つの手だと思います。さあ次行きましょう。ちょっと鼻の調子が悪くなってきたな。はい、原稿を読みます。怯えながら角を曲がったその時、ライトの光にひときわ明るく何かが浮かび上がった。無造作に書かれた松明の印だ。裏に回ると岩陰に金属製の箱が隠されていた。中にはバッテリーや発煙と弾薬が入っていた。夜の闇を生き抜くための必需品だ。この状況を知る誰かが隠しておいたのだ。そうですね、ところどころにある宝箱というかアイテム箱、あれはこの今のアランに置かれている状況を知ってる人がどうもいたのかもしれないですね。ここも今後のフラグになるかもしれません。だって結構弾に余裕があるので本当はドンパチやりたいんですけど、ここね序盤の最難所だと思います。武器が充実してない序盤では本当に難しいところだと思います。でここのアイテム屋の抜け方なんですけど、一応簡単な方法はなくもないですね。相当多くの敵が一斉に襲ってきますので、全部相手にすると とてもじゃないと逃げ切れません。なので少しずつ、おっとっとっと失礼しました、道間違えちゃいましたね。ここですね、ここを通り抜けちゃえば、今ちょっとやや強引でしたけども、これでもう大丈夫です。もうあいつらと戦う必要はありません。弾も温存できちゃった感じですけど、まあ弾温存する意味全くないんですけどね。今みたいな感じに横を抜けちゃえば
5体、6体いる敵を全部スルーできます。でも2発食っちゃった時がっかりだったね。ナイチンゲール捜査官はブライトフォールズにうんざりしていた。何もかもが田舎臭く、森もコーヒーも気に入らない。この街の至るところに想像を絶する恐怖が潜んでいると彼は確信していた。できることなら今すぐにでもこの街を後にして浴びるほど酒を飲みたかった。だがまだ仕事が残っている。あの小説家を捕らえなくては。何としても先の話になりますね、これは。はい、じゃあ続けていきましょう。はい、何やら、ロープウェイのとこまで来ましたね。ただ、時間もそろそろいいとこなんで、今回はまあここまでにしたいと思います。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。